こんにちは。はい。いらっしゃいませ。ここは粉河祭のだんじりのだんじりを飾る幕を展示しております。こちらの分が本町の分です。だんじりというのはこういうふうなものなんですけれど、ここに飾っている幕は一番上、笠幕、それからこの次が安頓幕、この下にこういうふうに紙面に飾るのが頓帳幕と言います。でそれがまあ大変立派な刺繍でありまして、でこちらが上の町の、笠幕と安頓幕です。大変古くて、江戸の終わり頃に、作られたということですけれど、立派な文化財です。上が飛龍、下が、古事記の、スサノオノミコトのオロチ退治の場面です。品座姫って言いまして、竜に食べられるというところを佐野の御事が助けたと、酒だるを準備して酒を飲まして酔っ払ったところを切ったというですね。こちらは加藤清正の虎退治という場面を表しております。こちらが水引き幕、または頓帳幕というんですけれど、これもまあ立派な刺繍です。やっぱりこういう戦場の有名な場面というか、そういうものを表しています。こちら使われてます。